おはようございます。ランチャンネルです。今回はですね、ニューアーさんよりご提供いただいたこちらの LED ライト CL124RGB LED ライトスティックをご紹介します。到着してからですね、少し使ってみたんですけども、色温度の幅も広くてですね、これ定常光としても使えますし、カラーやエフェクトも備わってますので、動画撮影でも写真撮影でもですね、使うことができます。そして何といってもこのバンドはですね、こちらが使い勝手がいいので、そのあたりもお伝えできたらと思います。普段の撮影はですね、やはりこちらのニューアーさんの LED ライトなんですけども、こちらを使ってるんですけども、こちらとどう違うのかっていうところも少しお話ししていこうと思います。まずは機能やスペックの説明をして、そして操作方法の解説、そして実際に使ってみたところなどをご覧いただこうと思います。こちらはこの中に LED が172個、56個のコールドホワイトというものと、あと56個のウォームホワイト、白の種類が違うんですけども、そちらの LED が入ってます。それに加えて60個の RGB の LED ライトが入っているということで、このように白いものとカラーですね、っていうのが出せるようになってます。白の色温度がこちら今2500ケルビンなんですけども、実際には結構黄色い明かりですね。こちらからこれがですね1万ケルビンとなってます。かなり真っ白い、もう青白い感じの色ですね。明るさはですね、0.5 メートルの距離で1500ルクスということなんですけども、イメージとしては、そうですね、学習机とかに置いてるライト、最近 LED ライト結構多いと思うんですけども、それくらいかなっていう、感じで思っていただければなと思います。そして CRI97 プラス、TLCI97 プラス、そして、明るくてカラーニュートラルな照明を実現しますというふうな説明がされています。ちなみにこの CRI っていうのは演出評価値というもので、太陽光でのものの見え方を、基準の100としまして、それをどれくらい再現できるのかっていうのを表す値のことです。当然ですね、値が100に近い方がですね、より自然な色に見えるということになります。で、こちらはですね、97という風な値になってますので、色の再現値っていうのは高い方だと思います。もう一つ TLCI という値なんですけども、スタジオ照明とあと照明器具のカメラで撮影した時に、それがどの程度元の色を再現しているかという評価値となります。これも100に近い方がその再現値がいいということになります。そしてこれ HSI というカラーモードになるんですけども、いろんな色に変えられるモードになってます。今こう回していくと、ピンクっぽい色だったりとか、赤い色だったりとか、黄色ですね、いろんな色に変えられるようになってます。そしてあとですね、グリーンとマゼンタを含む、フルカラーっていうのをつけることができます。で次に FX モードっていうのは17のシーン効果がプリセットされていまして、例えば雷とか稲妻とか、パパラッチ、なんかチラチラっとなる電球だったりとかですね、いろんな効果がプリセットとして入ってます。これまた後ほどサンプルでご覧いただこうと思います。でさらにですね、こちらはですね iOS とあと Android 用のそれぞれアプリが出てまして、こちらのアプリで一通りですね操作をすることができるようになります。例えばアプリで明るさを変えたり、あとは色温度もですねこのように変えることができます。でモードも変えれますので、ここで明るさ、色相ですね、あとコントラストとか、あとそのカラーホイールがあるので簡単に色を変えていくことができます。でこのアプリを使えばですね、プリセットとしてこの状態を保存できますので、例えばこのシーンでこの照明っていうことを決めておけばですね、後でまたそのシーンを呼び出してまた再現することが簡単にできるようになります。そして何といってもですね、このアルミニウム合金のバンドはなんですけども、こちらはその不要な光を切ることができますので、こんな感じではっきりと分かると思うんですけども、その照明を当てたくない部分を
こんな感じでカットすることができるようになります。このバンドに関してもですね、後ほど使いながら簡単に説明していこうと思います。先ほどからずっとですね、お気づきの方もいらっしゃると思うんですけども、これ電源が刺さってないですよね。この中にですね、7.4V、2600mAh のリチウムイオン電池を内蔵してまして、この 100% の明るさで60分間使うことが可能になっています。充電はこちらに Type-C のポートがありますので、こちらから充電する形になります。そしてこちら4分の1インチのネジが切ってありますので、例えば三脚だったりとかライトスタンドだったりとかそういったものに固定して使うことができるようになります。あとこちらにはストラップが付けられるところもありますので、手に持って使う時に落としたりしないようなものになっています。こちらですね、使い方もとても簡単で、先ほどみたいにアプリを使ってもできるんですけども、ディスプレイを見ながらですね、こちらで操作をしていくこともできますので、操作方法から見ていこうかなと思います。まず電源ですね。こちらに電源のマークと、あと M というふうに書いてあるんですけども、まずここを長押ししますと、はい、こんな感じで電源が入ります。電源のところをこんな感じで押しますと、モードが変わっていって、CCT モード、HSI モード、そしてエフェクトモード、これがですね、ループで切り替わるようになってます。そしてこの上の2つは、明るさのスイッチですね。こちらを押せば暗くなっていって、この上の方を押し続ければ明るくなっています。で、1個ずつクリックしていくと、1% ずつですね、このように明るさを変えていくことができます。ちなみにこの電源を一度切ってまた入れ直した時にはですね、前の使っているモードからスタートするようになっています。そしてこちらですね、CCT モードの時にはこちらを回していくと色温度が変わっていきまして、これで2500ケルビンですね。そしてこの真ん中のセットボタンを押すと、ちょっと緑寄りになっていくのと、反対側に回していくと、今度は逆にマゼンタ寄りの色になってます。こちらで、微妙なちょっと赤っぽいとか緑っぽいとかっていうところを調整していく形になります。これが明るさですね、輝度と、あとこれ CCT って書いてあるところが色温度になってます。背景がちょっと変わっていってるのがわかるかなと思うんですけども、黄色っぽい感じから白っぽい感じとなってます。それに加えて、ちょっと緑っぽい感じにしたりマゼンタっぽい感じにしたり、そういった調整もできるようになってます。この上に数値が出てますので、この数値を見ながらですね調整していく形になるかなと思います。で次にこの HSI モードですね、こちらなんですけども、この上の H っていうところ、こちらが色相になってまして、こんな感じで、色が変わっていきます。でこの下の方がなんというか、多分コントラストというか、そういった意味合いになってくると思うんですけども、なので色を濃くしたい時にはこの100の状態、そして、色をちょっと薄くしたいなという時には、この数値を小さくするというふうな形になります。でこのカラーホイールですね、これで操作するともっと簡単に色を変えることができます。ちなみにこれが、ライトニングというモードで、雷のモードですね。速さも
変えることができますね。かなりこうちょっと激しめの嵐の日みたいな感じですね。次が、パパラッチモードというモードになってまして、こんな感じでこうフラッシュ焚かれてるようなこんな感じのモードになってます。そして次が、バッドバブルということで、ちょっと切れかけの電球を再現しているようなエフェクトになってます。映画のワンシーンとかのところで使えそうな感じですね。そして次がですね、これが爆発というエフェクトになってます。例えば戦争映画みたいな時とか、なんか銃撃戦があってるとか、宇宙戦争みたいな、そういったシーンの中では、こんな感じのエフェクトを使うとなんかちょっと戦っているとか、そういったイメージになるんじゃないかなと思います。次が、電気溶接というモードになってますね。これ溶接する時のこうバチバチっと火花が出るような、そういったイメージのモードになっていると思います。次がですね、色温度点滅というモードになってます。CCT モードの中で決めた色温度で点滅するモードになっています。点滅の速さなんかも決めることができます。で、色温度も、あと輝度の方も決めることができます。次がですね、カラー点滅ということで、これもですね、決められたカラーの中で点滅するモードとなっています。次がですね、この色温度パルスと書いてあるんですけども、これも CCT モードの中で、点滅というよりは、ついたり消えたりするようなモードになっています。同じくですね、こちらもカラーパルスというモードになってますので、決められたカラーの中で、これがこうついたり消えたりゆっくりしていくという風な感じになります。で、次にこれが警察車両となってるんですけども、どちらかというとこうアメリカンポリスっぽい感じですね。日本の警察だとこのもうほぼ赤の赤色灯だけなんですけども、赤と青になっているので、どちらかというとこうちょっと海外の、ポリスみたいな、そういったイメージになるんじゃないかなと思います。次がですね、キャンドルライトというモードになってまして、アプリで見るとですね、色の下がるところと、あと上がったところの値っていうのが決められるようになっているので、近いところだと、明るさの設定を明るくしたり、ちょっと離れたイメージだと明るさをちょっと、暗くしてあげたり、そういった感じの細かい調節もアプリでできるようになってます。ちょっとキャンプファイヤーに来たような、イメージになっているのかなと思います。次はですね、カラーループモードですね。これも単純にカラーっていうのがループするようになってるんですけども、これもループするカラーの範囲を決めることができてまして、例えば緑と青の間を行ったり来たりとか、その全種類全部の明かりをループさせたりで、この値も決められることができます。で、次が色温度ループということで、これCCT モードというところの2500ケルビンから1万ケルビンの間を、色温度をこうずっと変えていってループさせるモードになっています。で、これもアプリで例えば4000ケルビンから8000ケルビンの間でループさせたりとか、そういった設定もできます。そして次が明るさループということなんですけども、これはCCT モードでも HSI モードでもこの明るさが明るくなったり暗くなったりするのを繰り返すことができるようになります。そして次がディスプレイスクリーンということで、アイコンにはこのテレビのマークがついてるんですけども、ちょっとテレビを見ている感じですね。多分なんかいろいろ映ったり消えたりしているのを表現しているモードになってるんじゃないかなと思います。次がですね、花火モードですね。まさにこれは本当に今から夏なので、花火の季節になってくると思うんですけども、こう実際にこの花火を見てる顔みたいなのを撮ったりしたい時に、やっぱりなかなかですね、その花火が打ち上がっている時間帯に撮影できたりしないと思いますので、疑似的にですね、そういったのを再現するというモードになっています。どうでしょう、この夏に花火を見ている感じに
見えるでしょうか。あと最後には、パーティーモードというモードになってまして、もう本当にパーティーをうってつけのですね、なんかカラーがこうキラキラと回るようなそういったモードになってます。なんかイベントなんかでこの状態でどこか置いておけばですね、なんとなく華やかになるので、これだけでも十分効果はあるんじゃないかなと思います。という感じで、エフェクトの種類を見ていただいたんですけども、どうだったでしょう。なんかいろいろと撮影したりするときにですね、使えそうなモードっていうのは結構あったんじゃないかなと思います。ではバンドワのですね、ちょっと実演をやってみたいと思います。今この1頭、CL124 を使ってるんですけども、でバンドワは今180度、いっぱいいっぱい開ききった状態ですね。で180度なので、もちろんもうこの端から端まで、明かりが当たっている状態となっています。じゃあ今度ですね、そうですね、もうちょっと狭めて、45度ずつぐらいにしてみたいと思います。今ですね、これで45度ずつの角度にしてます。45度ずつなんですけども、まだまだですね、明かり自体はこう広がっている状態なので、画面上では、ほとんど切れてない状態になっていると思います。では今度はバンドアが閉じて、ちょうどこの幅ぐらいのところで平行になるように今やってます。ここまで来るとですね、先の明かりっていうのはついてなくて、真正面だけに明かりが来てて、今この線上ですね、ここに明かりがついてるっていう感じですね。これでも十分、例えば人物だけちょっと明るくしたいっていう時に、使えるんじゃないかなと思いますし、こうすることによって、背景ちょっと暗くして、なんかこう人物だけが浮き上がるような形になる、そういった効果が出るんじゃないかなと思います。今度はですね、バンドはもうこれぐらいかなりもう閉じた状態にしてます。こうすることによってですね、もう本当にわずかな明かりの漏れみたいな形の明かりになってます。場面によっては例えばなんかそうですね、朝、カーテンの隙間から朝日が差し込んできたみたいな状況も作れると思いますし、例えばこれ色温度が2500でちょっと赤寄りにしてでちょっと光量を上げてみたんですけども、こんな感じになると例えば、夕暮れ時になんかちょっとこう考え事をしているシーンを撮ったりとか、そういったシーンも撮れるかなと思いますので、なんか映像作品を作ったりする方にとってはですね、色温度も変えられるし、バンドワもついてるので、こんな感じで、映像作品を作ったりする時に使う、照明機材としてはですね、かなり、いいんじゃないかなと思います。それでは、ちょっと長時間録音撮影でちょっと遊んでみたいと思います。シャッタースピードを10秒にしてます。で10秒の間にこれで模様を変えてどんな映り方になるかっていうのをやってみたいと思います。じゃあいきます。どうでしょう。普段、私が使ってた照明がこちらなんですけども、このように LED の粒が、たくさん並んでるものになります。こちら CL124 に関してはこんな感じで前面に、ディフューズが入っているので、そういった粒が見えない感じになっています。ちなみにこちら用のこのディフューザーもあるので、一応ちょっとこちらも入れてみたいと思います。こんな感じで若干ですね柔らかくはなるんですけども、このなんかこう光のつぶつぶが結構見えちゃって、影がですね、なんていうかこうちょっとまばらな感じな不揃いな感じの影になっちゃう、そういったちょっとこうデメリットもあります。これがですね普段使っている照明の影ですね、こんな感じになります。そして、こちらが CL124 の、
影になるんですけども、ディフューズが入ってるのでさっきよりは若干影が薄れた感じにはなってるかなと思います。あと個人的にもうちょっと明かりを柔らかくしたいなという時は、このトレーシングペーパーというなんていうか半透明の白い紙なんですけども、これをつけることによってですね、さらに明かりが拡散されてちょっと柔らかい感じの明かりになります。これをつける時にも実はこのバンドワがちょっと役に立ちまして、照明自体になかなかテープでピッとつけるのって難しいんですけども、バンドワがあるとそのバンドワにこんな感じでくるむようにつければいいので、そういった意味でもこのバンドワ役に立ってるところではあります。鴨居さんのこのマスキングテープを使ってこのバンドワに貼ってます。こちら側とこちら側ですね、貼ることによってこんな感じでちょうどディフューズがいい感じで光ってる状態になりますね。なので例えばこうやって物撮りなんかでテーブルの上で撮ったりするときにこの上からですねトップの明かりとしてこんな感じでトレーシングペーパーでちょっと拡散させてちょっと柔らかい明かりにしたりとかですね、このまま人に当てても十分使えると思いますし、本当にこのバンドワがあることでいらないところの明かりを切ったり、このような感じでトレーシングペーパーつけたりですね、あとは場合によってはこの反対にしてこのまま立てたりとか、そんなこともできますので、一石何鳥もの便利な役割があるっていうのがこのバンドワの役目かなと思います。そしてですね、このバンドワとともにですね、最大の特徴ともいえるバッテリーが内蔵されているということですね。ある程度の大きさの照明機材になってきますと、やっぱりその外付けのバッテリーが必要だったりとか、あとやっぱり AC で電源取ったり、そういったのが必要になってくるんですけれども、こちらに関してはこの中に充電式のバッテリーとして内蔵されてますので、外に持っていくときにその煩わしいそのバッテリーも一緒に持っていかないといけないとか、そういった心配もないので、充電さえ忘れなければ絶対に役に立つ機材だと思います。あとはやっぱりこのバンドワをちょっと外してこれだけ持っていけばいいなっていう時には、形も細長いですし、その普通の正面みたいにちょっと大きい形のものではないので、手軽にスッと何かに入れて持っていけるっていうのもとても魅力的なところだと思います。外に持っていくことを考えた時にはですね、この充電のタイプ C のコネクタを挿すところですね、こちらに何かしらカバーがあればですね、なお良かったなとは思いますけども、もしかしたら外でも給電しながら使うとか、そういった時にはもしかしたら逆に邪魔になるのかなっていう気もしますし、使い方に気をつけてればですね問題ないと思いますので、本当に持ち運びもとても便利な機材だと思います。ということで、今回こちらニューアさんの CL124RGB スティックライト、こちらをご紹介しました。手軽にバッテリーも内蔵で持ち運べて、あとバンドアもついて、光がですねいらないところは切れる。あとはその白でも色温度が変えられるっていうのと、このようにカラーもできますし、あとエフェクトも備わっているということと、三脚に立てたりとかですね、手持ちで持ったりとか、いろんなことができるライトになりますので、その撮影のお供にですね1個持っていくっていうのはとてもちょっと心強い機材になるんじゃないかなと思います。こちらですね、Amazon などで売ってますので、下にですねリンク貼ってますので、興味のある方はぜひですねそのリンクの方もご覧ください。それではご視聴ありがとうございました。